雨の日の放課後、気になる子が傘を忘れているよ。嘘やん、タカ君。そういうけど思った。鉄久しぶり。え、お前何してんの？いや、傘を忘れちゃって。ああ。いつも前乗りしてたの。そうなんや。え、何分ぐらい？いや、もう2時間ぐらいしてた。うわ、大丈夫？寒い？そう、寒い。いる？いや、いいよ、いいよ。え、いいよ、いいよ、いいよ。いやー、最近俺さ、ナルトの人好きやん。うん。ナルト知ってる？聞いたことある。雨よ、厳しい。ちょっとやってみて。ちょっと見といて。全然濡れてへんやん。やるいっしょ。あ、いいよいいよ。私あ、じゃあもうこれあげるわ。あ、いいよいいよ。俺あの雨よけれるから。あ、さっき見せたやん。うん、じゃあ行ってくるわ。セクシーバディハイ、セクシー、セクシーバディハイ。サバコや。あ、何してんの？師匠。え、こんな寒いのに。うん。え、傘忘れた？そう、傘忘れた。いやもうお前の可愛いとこ台無しやん。もうこんな雨でさ、キューティクルも潰れてさ、お前台無しになってるやん。くそ、雨のバカ野郎ほんまに。てかさ、あの音楽の授業のさ、あの先生めっちゃうざなかった。次の課題のあのカエルの臨床さ、あ、いける？いや、あれ、できるか分からない、ね、ちょっとやってみよう一回、俺さっき歌うから。確かに。カエルの歌が聞こえ、ちょちょ、おっそ、もっと来い。カエルの歌が聞こえ、ちょちょ、おっそ、いって、もっと来いよ。すぐで、カエルの歌が聞いて、もっとおっそ、こっち来いよ。こっち来いよ、もっと。いらんの？いらんの、私持ってから。じゃあまた明日。